K Keep雷を神とするアボリジニの村では祭りの日を迎えました。子どもたちは最後の練習をしています。祭りの様子を今回特別に取材させてもらいました。顔に化粧を施しています。茶色に白、黒、黄色の点々。この模様は蛇を表しています。腰に巻いた白い布、体に塗った白い絵の具。これは雲を表現しています。そして胸に描くのは稲妻です。蛇が動くとき雷が鳴り、舌を出すとき稲妻が光る。村の神話を体に表現しているのです。いよいよ祭りが始まりました。村人全員で踊ります。この部族には雷の踊りが10種類以上伝わっています。これは雷の力強さを表す踊り。こちらは雷が落ちる場所を探している踊りです。拍子木のテンポが速くなり、クライマックスを迎えます。砂浜に立てたユーカリの木の周りで雷に扮したアボリジニが踊ります。ユーカリの木を激しく打ち始めました。地上に雷が落ちる様子です。最後は雷が激しい雨を降らせる様子を踊ります。Kale lukur manga ngaling o lalaro dama lightning nan aro borot on ngulik apli nyai on la mira maro nan nyai。アボリジニたちは自然の恵みを与える雷に感謝の気持ちを表しました。祭りはこ
この部族の中で何万年も前から受け継がれてきました。L. Watery. さまざまな研究が続けられてきた雷。いまだ謎に包まれている現象があります。それは肉眼では捉えられない見えない雷です。稲妻が光る直前、細く弱い電気が阿弥陀くじのように枝分かれしながら地上に向かって伸びることが分かっています。そのうちの一つが地面とつながったところに一気に大量の電気が流れます。この時初めて目に見える雷となるのです。しかしこの光はあまりに速く弱いため、その全体像が映像に記録されたことはありません。まさに見えない雷です。もしこの全貌を捉えることができれば、雷の落ちる位置を特定する手がかりになります。阿弥陀くじのように進むこの見えない雷、ステップとリーダと言われています。稲妻が光る直前、不思議な現象を体験した男がいました。